おのれそう前向き YouTube。 はい、でこのようにどんどんつなぎを描いていきます。なんと長さが4メートルの竜です。このようにずつをね書いてみます、うん、OK OK OK と、そして、ここに、陰影で次のこれを持たせます。鱗を少しこれ乾いたらこうしこうして補正します。このね、筆タッチはね、本当にね、よく、塗りが良くて描けます。そして、本当にこんなね、太い、すごいことないですよ、これ。なかなかね、伝わっていくといいんですけどね、こんな優れたものがね。ねえ、本当に、これで、ね、ちょっとしたこう工夫で新しいねホワイトボードアートなんてねできるんじゃないですかね。すごいですね、この発明は。さあこんな感じになりますね。そして、こうまず描いたら今度はこちらで、はい、こうやって上を簡単にねなぞれば陰影ができますけどね、何回もなぞれば、ちょっと雰囲気が、おぉ、こんな感じに出ますよ。はい。どうですかね。さあ、続いて、こちら側ですね。こちらも、ふわっといきます。ね。こんな大きなね、ホワイトボードもなかなかないんですけども。はい。でもね、このようにして、そうね、日差しで、ちょっと蚊の太陽になったつもりで、描いております。やっぱりね、そうですね、こういう、ラインがね、はっきりしようとね、ちょっと、ちょっとラインを潰していきます。うん、ですね、ここの微妙なねこの陰影がちょっと面白いかなと。皆さんもねなかなかねホワイトボードでこのような隅っこなものをね、見ることはないと思うんですけど、結構迫力ありますよ。こんな感じですかね。こういうふうにして描いていきます。トグロも巻いていくと。さあ、こういうふうにですね。この鱗を一つ一つ、ね、このように描いていくと鱗が OK ですね。いかがでしょうか。こういう風な感じですね。そしてもっとこの辺に雲、これね雲がね、やっぱり竜は雲を読んでるという感じだね。こういうふうに、ね、そして
そして、こういうふうに書きます。今までね、素手で竜は書けなかったんですが、見てください。このホワイトボードにね、筆でおのれそが書けるんです。例えばここで、ここですかね、竜。逆さまにして、ね。ふいっ立ちますね、はい、でこれで多分日本でもそう見たことないんじゃないですかね、ちょっとオーバーに言えば竜筆で描けるんです。なかなか見たことありますか、この迫力、竜のごとく、ちょっとこれが足りすぎたなと思ったらここでポペチンと、ね、これをね、皆さん小学校の授業で使ったらどうでしょうか。小学生喜びますよ。火炎竜の炎をね入れていきたいと思います。ね、いろんな色があるなかなかね迫力あるんですね。火炎ですね、火炎、木ですね。はい、よろしいでしょうか。竜の火炎、火炎放射器、何を言ってるか分かりませんね。そうですね、炎ですね。竜を取り囲む炎がこのようにしております。ね、どん、楽しいね、これはね。そしてこうありますね。ああ、印鑑をここはなくなっちゃいましたから、印鑑を押そうかな、ね、印鑑はここですね。ミュ、ミューがごとくミュー、こんな感じでいかがですかね。完成しました。竜の横転、横転というか交流もね。やっぱり赤が入るといいですね。はい。金色があると今度もね玉ができるんですけど、現状今馬印さんの筆タッチです。よく売れてます。皆さんも欲しい方はお問い合わせください。ピンポーン。